トレーニングお疲れ様です。バズーカ岡田です。今日はですね、オリンピックのカーリング競技、日本代表の女子の選手が FWJ の大会でビキニフィットネスに挑戦されたということについて解説したいと思います。まずですね、体の仕上がりかなりドライですね。1回目の大会でこのドライな状態を意図的に作れたとしたら、これかなりすごいです。まあ、1回目だからね、がむしゃらに頑張って、とんでもない仕上がりになるというケースはよくあるし、逆に2年後ね、2回目、ダメになってしまうことってよくあるんですけども、1回目がね、ここまで仕上げられるということはね、これが仕上がりの基準になる可能性高いですから、これからもこのハードなね、ドライな仕上がりを継続できる可能性が高いというふうに思います。まあ、なかなか仕上がらない人はね、一回限界を見るといいんですよね。そうするとそれがその方の仕上がりの基準になります。そしてですね、私実は昔カーリング選手のトレーニング指導をしていたことがあります。あんまりね、その競技の理解がない状態で知り合ったんですが、すごいね、特殊な競技、まあ全ての競技特殊ですよね。左右差がすごい生まれやすい競技なんですよ。足をね、前後に開脚します。これかなり、左右差が広がっていきます。片方の足を前にして、片方の足をかなり後ろに広げますからね。腸腰筋のストレッチのような形で、これを何回も何回も繰り返すわけですよ。で、股関節の、左右差。まあ、股関節っていうのは、まあ、体の中心に近いですが、そこからね、派生して、上下に、特にね、体幹の方に左右差が生まれやすいというような競技特性だったと記憶しています。ということはですね、大会中に体のシンメトリー、左右対称性を保ってみせるというのはとても難しくなるはずなんですね。筋肉のつき方に左右差がある、まあ、そもそも筋肉というのは骨につきますから、骨格構造にねじれとか傾きがあるというのは、筋肉が均等についたとしても均等に、左右均等に見えないということになりますからね。まあ、写真で見る限りね、まあ、写真だし遠いからあんまり分かんないですけど、そのシンメトリーが崩れてる感じは、見受けられませんでした。もしかしたらシンメトリーを生かしてね、左右非対称なポージングで、苦手なパーツをうまく隠したり、いいパーツをうまくアピールしたりするというね、アレンジができていたとすれば、かなりすごいというふうに思います。まあ、これからまたカーリングをしながら、私はそうですね、カーリングの全日本選手権も行ったことありますからね。そう、カーリングをしながら、この競技をやるのか分かりませんけれども、応援しております。で、このことについて、少し荒れたみたいなんですよね。まずなんでアンチドーピングを最も徹底しているはずのオリンピックアスリートが JBBF 以外の大会に出るんだと、いやいや、お怒りな感じのコメント。まあ、気持ちはね、分からなくないんですけど、これはしょうがないでしょうというのが私の感覚です。実際にね、この、藤沢さんのニュース記事かな、見た時には、トレーナーが出ていたから出たというようなコメントがあったと思います。大会に出る時の、大会選定の感覚っていうのは多分人それぞれだと思うんですよね。私は日本代表になりたいというところを、考えてましたし、まあ、この地方大会、県大会、都大会、そしてブロック大会、全国大会みたいな流れを、やりたかったんで、JBBF と。で、まあ、自分自身がね、アンチドーピングを当たり前のように、実践というか普通に生きていて当たり前になっているんで、まあ、それをやっている団体というふうに思って JBBF にしたという経緯がありますけども、藤沢さんのように身近なトレーナーが出ていたとかね、そんな理由もあると思うんですよ。まあ、例えばそのトレーナーが出てる大会の写真を見るじゃないですか。あ、この大会出てみたいなと思ったらそこ出るじゃないですか。ということで、別にしょうがないでしょと、 JBBF は選ばれなかっただけですよというふうに思うんですよね。例えばあとは、参加の登録方法が楽とかね、これもあると思います。まあ、昔 JBBF はね、加盟ジムに行って手書きでこう書いたりね、した上で入んない、登録しないと出れなかったとかね、ありまして、今はね、もうちょっと楽になってると思いますけども、多分これもっとね、
パソコンとかで登録できるようになっていれば、そっちに流れていくというのも、まあ、それは当たり前ですよね。とか、あとはスケジュールですよね。大会のスケジュールって結構難しくて、社会人で皆さんお仕事されていると、まあ、確実に土日休みですっていう場合はいいかもしれませんけどね、そうじゃないお仕事の場合は出れる大会限られてしまいますよね。で、繁忙シーズンには出れないとかあると、まあ、仕事の関係上ここしか出れないと、そうするとここの大会は JBBF だったのか、たまたま FWJ だったのかわからないですけど、そうなるじゃないですか。これ結構重要なファクターだと思うんですよ。というところで考えると、まあその自分がね、まあ、この方はオリンピックアスリートなんで、アンチドーピングをおそらく誰よりも理解している方だと思いますけども、そういう状況であれば別に自分自身がやらないんだから どこ出てもいいじゃんと、どこに出てもいいじゃんというふうに思っても不思議じゃないと思うんですよ。だし問題ないと思うんですよ。だ自分がやってないんだからね。ということで、まあこの要は JBBF 勢がなんでオリンピックアスリートがFWJ に出てるんだとお怒りになるのはちょっとお門違いなんじゃないかなというふうに思います。何でもね、あの団体は、検査してないんだと、みんな薬やってるんだというように考えるのはちょっと被害妄想が過ぎると。そもそも FWJ が検査してるかしてないかって私知らないですからね。実際には何件とかやってたりしたらどうするんですかって話でわからないじゃないですか。まあ、やってなさそうだっていう話なだけでね、実際にもしやってたらこれ大変なことですよね。わからないです。私はだからその真偽はわからないから、 FWJ が検査してないと言い切ることはできないんじゃないかなというふうに思います。まあ、例えばじゃあ FWJ じゃなくても他の団体あるじゃないですか。ベストボディジャパンさんとかサマースターとか今いろんな大会ありますよね。だからそういう大会が多いから、どこに出たっておかしくないという単純なことなんじゃないですかね、というふうに思います。じゃあ一方 JBBF はどうかっていうと、じゃあ本当に全員検査してるんですかっていうと、してないじゃないですか。だからそう考えると、じゃあ同じじゃないのというふうに言われることも考えられますよね。だから、そしてね、なんかあの雰囲気の部分でも確かに硬いイメージがあるとすればハードルは高く感じるかもしれないですよね。ということで、選手個人に考えてみれば、選手個人から考えてみれば、出やすい大会に出る、出てみたいなと思った大会に出るっていうのはすごく当たり前のことだと思うんですよ。だからこれ責めることはおかしいと思うし、全員がね、もうあの大会出てるとか全員薬やってんだというのはちょっとおかしいと。普通にあの大会がいいと思って出てる人もたくさんいると思うんで、あの薬使ってない人もたくさんいるんじゃないですかね。で、使ってる人はだって JBBF もたまにいるじゃないですか。陽性になってますからね。で、検査という観点で見ると、じゃあ JBBF だって完璧にはしてないよねということで考えると、そんなに怒ることなのというのが私の感想です。まあ、旬に交わればという考えもありますから、なるべくね、アンチドーピングを徹底している団体にいる方が、まあ、オリンピックアスリートとしてはいいだろうというふうには私思いますけども、でも、まあ、もしかしたらね、これをスポーツと考えずに、トレーニングの延長、趣味の一つとしてもし出ていたとしたら、まあ、トレーニングは彼女たちはカーリングのためにもやりますけど、もちろんそれだけではなくて美容のために、女性ですからね、やってる可能性も十分ありますよね。まあ、その延長で出るというふうに考えていたのだとしたら、これ競技というところまではもしかしたら捉えてないかもしれないですよね。と考えたら、まあ別にどこ出てもいいんじゃないのというのが私の考え方です。まあこれ異論は全然あってもいいと思います。いやいや、ジャダの規定に、ドーピングやってる人となんか関わっちゃいけないでしょみたいな、そんなのもあったと思うんですよ。でもドーピングやってる人って誰が認定するんですかって話で、陽性になる以外に、ドーピング検査を受けて陽性になる以外に、ドーピングやってる人って認定されないんじゃないですかね。だからそれすごく難しいんじゃないですかね、というふうに、思う部分もあります。ということでね、まあそんなにというか、
オリンピック選手がそんな大会出ちゃいかんというふうに怒るのはおかしいんじゃないかなというふうに思いました。ということで自分に注目して今日もトレーニング頑張ってください。